会長はここって。大丈夫ですか。手首。それではこれより親父ファイト1分30秒2ラウンドを行います。なおこの試合はボディプロテクター着用となります。インターバルも1分あります。第32試合、赤コーナードラゴンジム所属山内直文、青コーナードラゴンジム石巻所属古内勝則、この試合は1分30秒2ラウンドウェイタイルールで行われます。ラウンド1。第1ラウンド終了。ラウンド2、ラストラウンド。
ラスト30。プレイ。ラスト10秒。